こんにちは、春日部つむぎです。今回は趣向を変えてスタン DO3 でやっていきます。不穏なハンドをキープしたところからスタートです。これ緑引けないと負けじゃない？はい。このデッキ、2色ですがダブシンだらけなので序盤に緑緑か青青でないハンドはやめましょう。お相手今のところラクドス、絶望将来打ってきそうなマナベースですね。はい、お相手に多くを見せないうちに投了しておきましょう。このデッキのサイド戦術はクソーソデッキと青混じりのデッキには打ち消しと船砕きを投入してコントロールに、黒ベースのデッキには青田外かき消し、アグロとサリアとゴチリ用にはクズ鉄くらいでコンボ続行って感じです。今回はグリクシスト見てコントロールベースにしつつ系列は腐りそうなので入れていません。サイドインしたカードは引けませんでしたが、目覚めから日差につなげて勝てるシナリオが見えますね。軽いカード結構入ってるのに重いところばっかり引きますね。連携探索は完璧な引き。今回はありませんが、打ち消しと連携探索構えって最強な動きなんですよね。成長の螺旋が禁止になった理由がよくわかる。土地は上で。お相手は収穫者をキャスト、そのまま銀行破りに登場します。こちらは5マナで森林の目覚め X さん。これで3マナ伸びるのが強いねんな。ちなみに、これを見せると確実に全除去をサイドインされるので、コンボ成功率が結構下がりますので否認が必要になってきます。8マナまで伸びたことでお相手にとっては全部しんどいでしょう。まだライフに余裕があるのでここは投資で。お相手しずき怪盗キャスト、初めて青いカードが見えました。やっぱグリクシスでしたね。こちらはお相手フルタップということで心置きなく日差キャスト。銀行破りはきついですが、プラスでまず盤面を固めていきます。お相手メインでドロー。これは困ってそうですね。さらにしずきカイトでルーティング。鏡割りのルアーをキャスト。そしてそのままエンド。これは終わってますね。日差を2ターン放置したら試合が終わる。お相手も学びを得たことでしょう。31点入ってこちらが1本取り返しました。なぜか否認を1枚入れ忘れていたので追加して3戦目です。青黒相手だと日差は漂白や打ち消しがあるのでちょっときついですね。でも抜くなら錯白見えてたし精神接合機じゃないって今なら思います。今回はノーガードですが最速でマナが伸びる初手。お相手は絶対銀除去を減らしてるので船砕きが刺さるはず。こちら3ターン目に5マナに伸ばしながら2アクション。全速力で走り抜けるためにトークンもらっておきますか。お相手悠長なカード2枚を捨ててルーティング。お相手強割りのルアーをキャスト。こちらはゴブリントークンでアタック。宝物が1個追加されます。そして踏み歩くものをキャスト。これで7マナ目に届きました。お相手グーワが裏返ってルーティングはなし。除去なさそうですがそのままでいいのかな。インスタントが欲しかったですがドローは土地。まずアタック。ここ通るってことはやっぱ除去ないんじゃ。ねえ、除去ないんでしょう？ないんだよね。あーしちょっと我慢できないんだけど。ということで船砕きドーン。はい、通りましたね。そして気持ちよくなってミスプレイ。メインでこれやる意味なかったですね。
お相手がコピーしようとしたらバウンスで勝ってました。まあこれで2回マス風呂なんで大体終わりでしょう。ということでフルパンです。ここでお相手投了。2、1でマッチ勝利です。対戦ありがとうございました。2戦目、お相手はランク気味のゴシーアトラクサ。ゴシーアトラクサは序盤ほぼ除去メインで動きがないのではっきり言ってコンボ目線だとかもですね。ということで人は4体の精霊に殴られると死にます。ということで2本目、マグロですがどうせライフは攻められないでしょうからキープです。ちなみにタトヨガと森林の目覚めはいいですけど、あずさは普通に入れといてよかったですね。抜けるのはやっぱり精神接合機かな。お相手パーマネントへの殺意が高いデッキなので。こちらハンドは土地だらけですが銀の精査があるので問題なしですね。ボラックのアタックが通って残り17点。お相手セレスタスをキャスト。やっぱりマナを伸ばす戦術のデッキなんですね。こちらはエンドに連携探索。もう1枚連携探索はもらっておきましょう。インスタントでマナ伸ばせるのは本当に偉い。こちらは夜にしないためにメインで連携探索。否認はいいですね。こちらは否認を構えて5。お相手6マナ目からボラックでアタック。3点入って残り14点。お相手多分除去がダブついてますね。こちらはお相手フルタップなら船砕きじゃなければ銀の精査と否認ですかね。お相手マナが立ってるので銀の精査 X3 で、お相手の否認に対してはこちらも否認で、もう打ち消しはないようですね。ドローはなかなか。お相手時はアトラクサのターンですがキャストされても勝てるくらいのアドが得られるので、ここは森林の目覚め X6 で揺さぶってみますか。ここ殴ってくるということは全除去ですね。一応1体で受けておきます。お相手そこへの引き込み1対2交換なのでこれは OK。 そしてこちらはお相手に対処を迫ったおかげでちょうど船砕きと連携探索が構えられるようになりました。ここで測ったかのようにお相手アトラクサ。船砕き着地で試合壊れちゃったね。西沢力戦破壊できるのでレでインスタントもまだ残っているし、あとは詰めていくだけです。7点入ってあとツパン。お相手緑線の束縛。ここで船砕きハンドに戻すとアトラクサが通っちゃいます。見た目1回バウンスすればマナが足りなくなるのでとりあえず連携探索で様子見ますか。トップに否認。まあここまで打ち消しあまり引いてなかったんでね。お相手再度力戦の束縛。これは打ち消してついでにセレスタスを返します。これでアトラクサ通りませんね。ここでお相手投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。お相手はまた欲しいアトラクサ。今度は MO チャレンジ優勝リストっぽいです。1本目は普通にコンボを決めて取って2本目。今度も打ち消し全投入のサイドボーディング。今回はちゃんと接合を気抜きました。お相手4ターン目も構えて5。アトラクサは自分から動けるカードほとんどないですしね。こちらは土地を絶対伸ばしたいのでメイン連携探索下下でギリギリセーフで1枚引けました。これで打ち消しとランプ構えの最強状態です。お相手ミレックスをプレイ。5C にこれ入るの納得いかない。ダに強いし、そして青タソで踏み歩く者が連れて行かれます。大事に育ててあげてね。連携探索は上下で
こちらはお相手フルタップなので気兼ねなく銀の精査 X4。冷静に考えてこのお相手に飲み込むしおいらなくないって思うのでした。お相手6マナ目になってもまだ動きありませんね。こちらは新しい装飾庭園をキャスト。しっかり土地が伸びて銀の精査があるので万全ですね。お相手エンドに力戦の束縛、船砕き戦術で唯一きついのがこれなので、なるべくどうでもいいパーマネントに使わせていきたいです。お相手7マナ目、人から奪った踏み歩くものが動き出します。ここでこの試合初の戦闘ダメージ。そしてお相手アトラクサをキャスト。これはダメです。そして連携探索。土地は全部ドローになるので上々で、ここは日差にするかドローにするか。こっちから攻めるよりも打ち消し構えておけばまず負けないのでドローを優先します。引けなかったけど船砕きはまあよし。さらにここから2マナ伸ばしてターンエンド。フォントマナが伸びるとアクション数がヤバですね。お相手サンダーサイクリングから踏み歩くものでアタック。ここは相打ちでいいかな。そしてそのまま構えてターンエンド。ここで何をするか悩みますが、船砕きでエンドする予定は変わらないので日差でジャブを打ってみます。力戦を破壊して踏み歩くものを返してもらいます。土地が枯れそう。お相手エンドにミレックスを起動。この土地フォント強い。お相手考察、やっぱり除去がダブついてたパターンですかね。さらに青田ソ X さん、また取られてしまいました。ダニのアタックが通って日差が残りに。ここで多分除去ないだろう。読みで線砕きキャスト。多分のど首抜いてるんじゃないかな。力戦があるなら日差に使ってるはずです。ということで無事通りました。都合よく書き消しも引けたので、ここは銀の精査で引いていきますか。適当に X5 で踏み歩くものは返してもらいますね。インスタントが微妙に少ないですが否認は大きいです。ついでに踏み歩くものをキャスト。基本土地乾燥しました。船砕きのアタックは通って残り13点。お相手エンドに母星獣あずさを破壊します。トライオウムも乾燥しました。というかデッキの土地ほぼ掘り切ってますね。そしてお相手の国別には否認で打ち消し。ここでお相手投了。対戦ありがとうございました。というわけでシミックランプでした。ベースはアーリーアクセス動画で紹介したデッキとほぼ同じです。その時はデッキが通用するかどうかは半信半疑だったのですが、試してみたら意外といけるじゃんということで BO3 調整した上で再度紹介させてもらうこととしました。結果はご覧いただいた通り、5Cアトラクサなどのビッグスペルでアドを取る除去コンに対しては大幅に有利、後白単コンにもかなり有利で、赤黒系のミッドレンジに対しては5分かなといったところです。逆に苦手なのが青系の打ち消し多めのコントロール、それと当然のアグロですね。ただし青白系のコントロールに対してはサイド後はなんとかなるので問題はアグロくらいですね。まあ現状は全除去マシマシのコントロールが多数存在しているので、アグロが激減中の今なら割といい位置にいると思います。今回の構築の肝は何といってもサイド後から出てくるこれですね。メインボードでトークン横並びと PW からのコンボを見せたら、普通はピン除去減らして全除去追加、あとは否認と脅迫を全部入れると思います。そこでサイド後はコンボ要素を大幅に減らして、生物のフィニッシャーである船砕きで攻めるプランを取る感じです。なお、サイドについては船砕きと打ち消し以外はふんわりしているので何かいい案があったら教えてください。高校用にスペルピアスを入れるとか、クズ鉄くらいは浄土語りにするとかはちょっと悩んでるところです。さて、このデッキの強さですが、
結構強いですね。まだサンプル数がかなり少ないですが、こんな感じです。 EO さん始めてから全部合わせても 60% は超えてるかな。プラチナ帯だとまだアグロに結構当たるので、もうちょいメタが固まってる上のレートが遅いのか早いのかで勝率が上下しそうです。以上です。いつもコメント、いいね、高評価、広告等ありがとうございます。また、チャンネル登録やフォローもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。